朝の散歩です。今6時55分ですね。あいにく小雨が降っております。昨日もお話ししましたが、富士山は見えませんが、諏訪湖は美しいです。特に朝は空気が冷たいせいか、何かパワーをもらえるような、力が湧いてくるような気がします。皆さんもこの動画を見て、そこからパワーをもらってください。先日この諏訪湖から唯一流れ出ている川、天竜川の下流といいますか、中流といいますか、ここから1時間半以上離れた飯田市の天竜峡に行ってきました。まあ、その天竜峡の歴史と見ますと100万年とか、そういう数字がありました。ということは諏訪湖も100万以上経ってるのかなと。100万年前はどんな諏訪湖だったのか、その後埋め立てが行われましたので、もっと広い諏訪湖だったと思います。その頃からここから富士山を見ることができたんじゃないかなと思うわけですが、この100万年の歴史の、100万年以上の歴史の諏訪湖を見てますと、毎日毎日いろんな表情があります。ここからはあの素晴らしい八ヶ岳が見ることができません。まあ、八ヶ岳と富士山と諏訪湖と同時に見れたら、これは贅沢すぎるかなと思うわけで、八ヶ岳は岡谷諏訪に行った時に見ればいいかなと思ったりもします。まあ矛盾してるんですが、この間の動画で霧ヶ峰で諏訪湖はなかったですね、八ヶ岳と富士山と並んで、それから月が、お月様が上にあるのを撮影しました。皆さんも YouTube で見ることができます。少しズームをします。ズームは手動なのでダメですけれども、電動ズームだ。
とリモコンで電動ズームがあるといいなと最近は特に思います。もうほとんど街の明かりは消えてますね。先ほどまで結構明かりが綺麗だったんですが、昨日も言いましたけれども、左の横長のビルが諏訪日赤病院ですね。その右隣がラコ花の湯ホテル、その右隣のホテルがレイクサイド、諏訪レイクサイドホテルです。この奥に高島城があります。高島城は後から作られた今の建物がですね、人工のものなんですけれども、紅葉を見ることができます。それから藤がきれいに見ることができますね。紅葉については動画で撮ってありますので、ぜひ YouTube で見てない方は高島城の紅葉を見てください。もう他にお城といえば松本城がかなり有名ですけれども、外国人にもかなり人気があるそうです。その紅葉も撮ってきてありますので、ぜひ松本城の紅葉も見てください。それからナレーションにあたって、私が日本語しか喋れませんので、できれば英語でも喋れたらいいなと思うわけですが、雨の諏訪湖をこんなにじっくりと眺めたことはなかったですが、なかなか綺麗なそこですね。手動で自作しています。私は美術の成績はあまり良くなく、芸術的センスはないなといつも思ってるわけなんですが、最近は10回に1回ぐらいは綺麗な、自分でも納得できるような画像が撮れるようになりました。多分今日のは綺麗に撮れた方かなと思います。これを見た方はぜひコメントを投稿してください。またこんな動画を撮ったらどうかと要望がありましたら、ぜひ聞かせてください。
それではまた。今日はこれで終わりにしたいと思います。